ト着てた頃から知ってる。でしょうね。こだってこの今のこの子より若いの。若かったもんね。時はの学生の頃だもん。私がなんかマント着てたらしいわ、最初会った時。いや、人に会って回答じゃん。チンチクリーンですね、なんかマント着てチンチクリーン言うな、チンチクリーン来たな、チンチクリーン。ということで、ケープだよ、マントじゃない、ケープだよ、こうあれじゃない、サイズ感がマントマントおしゃれやんか。いらっしゃる。はい、こんにちは、広瀬まりでございます。今日は加工山にあります春間カフェで CD の発売の記念コンサートを開催するのでございます。満席でございます。なんか今席足りんくて大騒ぎしておりますけれど、また機会がありましたらまたあの歌を聴きに来ていただきたいなと思ってます。これからも頑張って活動していきますので、応援よろしくお願いします。とりあえず今日は頑張ります。